エロゲショップの妖精さん。わ、ここがエロゲフロアか。やばいな、すでに床も壁も肌色すぎるよ。どこ見ていいのかわかんねえ。一応欲しいものあってメモしてきたけど、せっかく来たんだし、もう一本くらい買ってみたいな。ああ、でも絶対俺このフロアから浮いてるし、挙動不審だと思われてる。やばい、どうしよう。わあ、ドーキーさんだ。ありがとう、来てくれて。フレッシュだね。どの作品見て来てくれたのかな。初めてエロゲフロアに来た時は戸惑ったよね。本屋さんの一時コーナーの亀じゃないよね。全部だもんね。床広告の可愛いゴフモノためらって避けたりしたよね。エロゲ声優さんのサイン飾ってあったりするよね。来てくれてありがとう。ありがとう。立派な社会人になってたくさん稼いで、好きな作品好きなだけ押せるようになってね。ありがとう。なんか聞こえた。らっしゃいませ。何かお探しとかありますか？